いたします。展望台からの眺めは特に素晴らしく、標高2484メートルで関東一の難所、南海山の西部の里や日本の滝、それぞれの滝、そこらから一望の高めにします。Namian mo sa kaya ng kon, oy. Cable car.